オフリド湖は北、マケドニア、アルバニアの境にある湖。おそらくヨーロッパでも最古の湖で古代湖の一つ。衛星写真オフリド湖とプレスパコオフリド湖はバルカン半島で最も水深の深い湖である。最深で288メートル、平均で155メートルである。最長30.4キロ、幅14.8キロ。 湖岸線の長さは 87.53km で、北マケドニア側が 56.02km、アルバニア側が 31.51km を、領有している。オフリド湖の東 10km にある大プレスパコとは、標高差が 150m もあるため、大プレスパコから流れ出た水ははじめカルスト大地の地中を通り、湧水となって、オフリド湖に注ぐ。オフリド床からは黒鳥に川が、 アルバニア国内を流れ、アドリア海へ注いでいる。湖周辺は、渡り鳥が越冬する湿地があり、西灰色ペリカン、メジロガモ、白鳥、カラフトワシ、カタシロワシといった、稀な鳥も含まれる。オフリド湖畔に立つ生四番カネオ協会1979年から1980年にかけて、オフリド湖は、湖畔のオフリド市街とともに、オフリド地域の自然、 文化遺産としてユネスコの世界遺産に登録された。ありがとうございます。